しっかり使わせてよろしくお願いします。皆さん新年明けましておめでとうございます。本年もよろしくお願いします。勝手に本年も一緒にするな。よろしくお願いします。よろしくお願いします。新年明けてからですね、はい、トラトラタイガースとしても青柳選手、村上選手の自主トレの取材させていただいてたんですけども、赤星さんは当時その自主トレっていうのはどんなことされたんですか？ちょっと先に聞きたいんだけど、自主トレって皆さん行ったことありました？すごいでしょ今の選手たち。めちゃくちゃすごくやってない？しっかり。これはまずね、決定的に僕らの時と違ってて、今の選手たちって2月のキャンプに入る時には、ぶっちゃけもうシーズン始まっても大丈夫っていうぐらい、体とかそういうのはもうほぼほぼ出来上がってる状態。僕らはやっぱりそのどちらかというと年内はしっかり休む時は休んで、で1月のその自主トレでしっかり体を作って2月のキャンプに備えるっていう形だったので、それが今と決定的に違うなとは思うんですけど、当時僕は皆さんも知ってると思うんですけど、今智弁和歌山でね監督をしてる中谷仁というキャッチャーの選手がいたんですけど、彼と入った時から自主トレをするようになって、ピッチャーでいた金沢君とか、あと今球団にもいますけど中村康君、慶応大出身のね、彼とかとこう4人とか3人とかで毎年やるようになって、僕からすると中谷君キャッチャーですし、で金沢君右ピッチャー、中村康君が左ピッチャーっていうことで、僕にとってはすごくこうメリットが大きいというか、右ピッチャーの金沢君の球も打てるし、左ピッチャーの中村康君の球も打てるし、でキャッチャーで陣が取ってくれるから今こうですよああですよっていうのも聞けるし、だからそういう意味で言うとすごくバランスのいいメンバーでやれてたのかなっていうのと、なんかそれよりちょっと言い方悪いですけど、諸先輩方の話を聞くと、なんでそんなにやってんのって言われることも当時はねまだあったぐらいなので、すごいよねと、1月からこんなやってんだって言われることが多かったんですけど、僕らからしたら今の子たちは休みなくて大丈夫、休まなくて大丈夫みたいなぐらい、だからスタミナとか体力とか、この間岡田監督がね、キャンプで何を一番大事に考えてるかっていう話をした時に、1年間戦える体力、怪我をしない体作りみたいなことが、これが一番大事なんだよと監督おっしゃってたんですけど、今の子たちって多分ね、本当に体力的な部分でいうとやっぱりこうすごいある選手が増えてきてるんじゃないかなと思いますし、あとはだからそのトレーニングを1年間しっかりやってるってことで、その例えばデッドボールとかね、なんかそういうことでの怪我っていうのはあるにしても、多分その自分たちでやる上での怪我っていうのはそういう予防も含めてねつながってると思うので、でもよくやるね練習ね本当に。ただ僕思うにですけど、僕ももうちょっとやっぱりいろいろやれることあったかななんて思ったり今は思うし、僕なんか特に怪我多かったので、やっぱシーズンオフってまずその怪我をねしっかりこうまず翌年に引きずらないようにってところから入ってたから、ちょっとリハビリも兼ねてっていうのもあったんで、どちらかというとあんまりこうキャンプの初日からガツガツいけないような、どちらかというと 7,8 割ぐらいの状態かな、それでキャンプに入るようにはわざとしてたというか、ユニフォーム着るとね変わるのよ、なんか力の入り具合が。ジャージでやってるその自主トレとユニフォームを着ました、みんなに見られてますっていう状況だとなんか変な力が入っちゃうんで、結構怪我にねつながったりするんで、初日2日目とか特に気をつけながらやってたのがすごく覚えてますね。今年のその阪神ってどうですか、戦力的には。いやー、これは申し訳ないですけど、昨年日本一になってるチームでもあるし、いい意味でのその層の厚さというか、年齢的にもやっぱり今一番いい選手たちが揃ってるので、なかなかこの今のレギュラー陣、ピッチャーもそうですけど、に割って入るのってなかなか難しいかなと。だからこそ今回ドラフト1位の下村君が2軍スタートっていうのは、もう確実に無理させない
じっくり作ってもらって、シーズン入った時に誰かこう怪我人が出たとか調子が上がらないとかっていう選手が出てきた時のためにゆっくりやってくれっていう感じにも見えるし、他の球団の今回そのキャンプに入るまでのこの戦力分析とかキャンプに入る時点でのこう見てると、やっぱジャイアンツとか見てたら今年のドラフトで指名した選手全員一軍なんですよね、キャンプだから。どれだけピッチャーとか含めて困ってるかっていう、困ってるだけじゃなくて新たな戦力を探してるかっていうところで言うと、明らかにもうこのキャンプに入る時点でチームの余裕みたいなのの差がかなり出てるというか、ただこのやっぱり見ててキャンプに入る時点での現状を見てると強そうだね今年もね。本当に主力の大きな怪我さえなければ強いと思いますよ今年も、はい、変な話だからタイガース以外はそのどちらかといったらタイガースに勝つためにそのいろんな部分でこう補わなきゃいけない部分っていうのが多々あると思うんですよね。って考えた時にカープはやっぱり西川選手が抜けてしまってるっていうのはやっぱり一番大きいというか、もちろんだから新戦力でドラフトで入ってきてる選手とか、もちろんカープも即戦力のピッチャーを取ってるので彼らが戦力になるとピッチャー陣のレベルっていう底上げっていう部分でいうとあるとは思うんですけど、やっぱり西川というやっぱ柱、バッター打撃陣の柱が抜けてしまってるっていうのは、これを埋めるっていうのはなかなか、だから阪神でいうと今近本選手がいなくなってるみたいなもんですから、だからそういう選手を埋めるってなると結構大変だと思うんですよね。だからこれカープは西川選手いなくなって西川選手の穴を誰が埋めるのかってなった時に1人や2人、1人で補うっていうのは多分無理だと思うので、そこに2人ぐらいでね何とかしなきゃってなってくるとこれはまた大変ですし、まあ DeNA に関してはやっぱりもうねピッチャー去年柱で頑張ってた2人、今永バウアーっていうこの2人が今いない状態なので、まあここをねじゃあ他のメンバーで埋めるってなった時になかなか大変ですよ。東投手は去年、まあ、ある意味キャリアハイでね素晴らしい成績を残したんですけど、東投手がじゃあ全く同じような成績を残せるかといったらちょっとどうなのかなっていう、今年多分どこのチームも研究してくるでしょうしってなった時に、東投手の数字が少しでも落ちてしまったらこの2人プラス東投手の落ちた分を補わなきゃいけないわけですよね。なかなか大変だよこれはってなると DeNA も結構ちょっと大変なのかなって思いますし、うん、まあドラゴンズとかもねすごく今年のオフ一番補強に走ったというかね、 かなり数多くの選手たちを補強しましたけど、まあタイガースからもね山本くんとかあと僕の後輩の板山くんとかがね入りましたけど、まあ、とはいえでもやっぱあれだけのちょっと打線がねなかなか打てないチームだったので、これで補えるかといったら難しい部分もあるのかなと思うので、でこういう話をしてるとねあんまり他のチームのプラス材料というのがないというかってなると阪神でしょうみたいなねふうには普通に思ってしまうんですよね。勝っちゃうよ多分また普通にやればね。だから本当に 何かそのトラブルというか、だからそういう故障者、ただ今の阪神は他のチームに比べるとやっぱりそこを補える選手っていうのはいるかなと思うので、特にピッチャーですよね。ピッチャーはどっちかって言ったら多分だから青柳くんのね自主トレ、村上くんとかのね自主トレ行ってきたって話ですけど、青柳くんだってローテーション確定してるかといったらその保証はないですからね、去年の実績から考えたらね、今までの過去の実績から考えると当然のように復活してもらわなければいけないピッチャーではあるんですけど、控えてますからねいっぱいね他にも。やっぱり今の現状の各球団の現状戦力見てもやっぱり阪神が、うん、余裕を感じるというかね、余裕というか、まあ、こんなあんまりこうなんていうんですかね、こうどっしりとっていうわけにはいかないとは思うんですけど、でもやっぱりその本当に 1,2 軍の戦力分析をしても多分今年はだから僕だけじゃなくて阪神の OB とか関係なくいろんな球団の OB の方たちが、まあ、よくね順位予想とかしなきゃいけないっていうこの嫌なね企画があるんですけど、
まあ、多分今年は去年以上に阪神を優勝っていうふうにする方は多いんじゃないかなとは思いますね。それぐらい充実してると思いますし、ドラフトでもね、やっぱりあの高校生を取って将来的にっていう補強の仕方を見ても、やっぱりこうチームの今の良さみたいなのがね、伺えるし、これからまだ数年ね、今のレギュラーメンバーが主力で戦えるわけですから、まあ普通に考えて強いですよね。うん。森下って走れるかって聞かれたんですよ。いや僕いけると思うんですけどねって言ったら、おーそうかーってしかないんですよいろんな方に聞いたら、よく育成で残ってたよね。慶応って書いてケインって言われ、新たなそのタイガースの戦力として、私赤星のリードが毎週月曜日に会員制のラジオを配信しております。そしてその一部を YouTube でも投稿しております。阪神タイガースにまつわるさまざまなことだけじゃなく、まあどうですかね、まあ本当にいろんなことを、まあいろんなスポーツとかいろんなスポーツ以外のことも含めて、そのラジオではいろいろ話したりとか、逆にその会員になってくださった方からの、メッセージを見てそれにいろいろ答えたりとか、まあ、そういうことをいろいろやってますので、概要欄からご確認いただいて、そちらもぜひご覧ください。よろしくお願いします。